皆さんこんにちは。効果的に痩せる有効な手段として炭水化物ダイエットという言葉をよく耳にします。これは糖質制限と同じ意味で、食品に含まれる糖質の摂取を減らすことにより短期間で減量できるという効果が人気のダイエット方法です。今回はこの糖質の摂取が運気に影響するという意外な可能性を解説いたします。ぜひ最後までご覧ください。普段当たり前のように口にしている米類やパン類、麺類などの炭水化物に多く含まれているのが糖質、つまり甘い成分です。わかりやすい例を挙げると、ご飯1杯あたり角砂糖18個、ラーメン1杯あたり角砂糖25個分もの糖質が含まれていると言われています。このように普段の食事から糖質を大量に摂取することで、肥満や糖尿病、心筋梗塞やがんのリスクを誘発し、健康を阻害する大きな要因となっているといいます。ではなぜ糖質を摂りすぎると病気を誘発するのでしょうか。これはあくまでも要約ですが、本来糖質は体の筋肉や脂肪よりも必要性が低いものと考えられています。その理由として、人間の体にはエネルギー源となる糖体という物質の存在や、体内で糖エネルギーを生み出す糖新生というシステムが備わっており、必要以上の糖の摂取が体に負担を与えているという説が有力です。では大量の糖質が体内に入ることでどのような反応が起こるかを解説いたします。 1. 空腹の状態で炭水化物を摂取すると、血液中に糖が大量に流れ込み、血糖値が急上昇し高血糖という状態になります。 2. 急上昇した血糖値を下げるために脳が反応して、体内からインシュリンという糖を分解するホルモンを大量に分泌します。 3. インシュリンの作用により血糖値が急激に下がります。このように短時間で血糖値が急上昇と急下降する現象を血糖値スパイクと言い、この状態を繰り返すことで血管や内臓に深刻なダメージを与え、その結果様々な合併症を引き起こすリスクが高まると言います。ちなみに血糖値が急上昇した際の分かりやすい体の反応として、猛烈な眠気が挙げられます。これはインシュリンの大量分泌の副作用であり、体がだるくなったり意識が朦朧とするなど満腹感などもあり、強い眠気に襲われるのです。しかし糖質制限を始めると昼食後の猛烈な眠気は嘘のようになくなります。ではなぜ糖質の摂取が運気に影響するのでしょうか。その理由として、当チャンネルの管理人である私の強烈な実体験をお話しさせていただきます。ある日、医師である南雲義則氏が書いた空腹が人を健康にするという本を偶然手にしたことから始まります。日頃から肥満気味の体に不安を感じていた私は、南雲氏の本を読み終えたその日から炭水化物の摂取を半分以下にし、その分肉類や野菜を増やすという方法で糖質制限ダイエットをスタートしました。正直なところ、主食である白米や麺類の量を減らすことはかなりの苦痛が伴いましたが、それを乗り越えた結果、ダイエットは見事成功し、思わぬ副産物まで授かりました。それは1年かけて約14キロの減量に成功し、容姿が激変、30年間苦しんだ花粉症が完治、肥満による慢性的な体調不良の解消、朝起きる際のだるさの解消、慢性的な疲労感の解消によるエネルギーの持続、昼食後の猛烈な眠気の解消、
成人病の検査結果で担当医に褒められる、などなど、想像をはるかに超えるにわかには信じがたい結果を得ることができたのです。特に花粉症の完治は今でも信じられないくらい挑戦してよかったと感じています。まるで細胞の一つ一つが生まれ変わったような感覚で、人生で感じたことのない充実感、そしてその後の私の人生に大きな変化をもたらし、運気上昇に大きく貢献したのです。誤解なきように付け加えますが、健康でない方が不幸だという話ではなく、糖質制限が私のその後の人生を大きく変えたという実体験をお伝えしたいのです。いかがでしたでしょうか。確かに糖質制限については専門家の間で賛否はあるものの、私が得た結果は紛れもない事実であり、個人的見解ではありますが、少なくとも十分支持できる方法だと考えます。ただし、この方法を押し付ける意図などはなく、当動画のご視聴をきっかけに食生活の改善はもとより、ご自身の健康を見直すきっかけとしていただければ幸いです。貴重なお時間を割いてご視聴いただきました皆様のご多幸を心よりお祈り申し上げます。ご視聴ありがとうございました。今後とも開運に特化した有益な情報を発信してまいりますので、ぜひチャンネル登録をお願いいたします。